そこでダンスを踊ってもらいたいと思います。ヤシと横澤さん、おはようございます。おはようございます。ただいま、はい、朝の4時、はい、そこまでじゃない。早いですね。早い、まあ、9時半ぐらい。サーファーの速さですね。いや、そんな感じじゃないけど、いや、なんか違う。とりあえずジャージ着てこいって言われたから。そうそう、集められた。先日、配信ライブをやっていただいたんですが、はい、その時に取り決め、覚えてます？そうです。だから年内に100いいねがいかないと、はい、僕らに罰ゲームがあるから。はい、そうです。思ったより行ってますけど。そうなんですね。まあ、滑り出しはね。ありがとうございます、皆さん。はい。ただ、お笑い芸人さんにお笑いやってっていうのはね、はい、なんか、まあ、普段やってることなので、なんかちょっと一風変わったことをやってみたいなと思って、はい、今日、なぜジャージ着てるか分かります？だ、スライディングとか。違うわ。ここの場所はどこですか？チエリオ。はい。チエリアでございます、はい、札幌市障害学習総合センターということで、はい、ここにダンスを踊れる、ま、スタジオがありまして、はいはいはい、今日はそこでダンスを踊ってもらいたいと思います。おありがとうございます。だからジャージか。ちょうどね、今日踊りたいなと思った、はい、踊りたいっていうの来たんの。ダンスって踊ったことあります？いや、ダンスは本当にだからよさこいとか、あの運動会とかで、北海道ならではですね。よさこいソーランぐらいしかないですね、僕は。僕は小1から高3まで、うん、ダンスやってました。やってねえだろ。野球部だろ、お前。その中でやったら遠い飯ながら嘘言うなよ。こういうの、どういうダンスそれ。こういうそれ野球部のトレーニングのやつさ。ブラジルのやつあるけど、サッカーのさ、ブラジル代表のこういうやつね、うん、野球部とかサッカーよくやるやつだろ、それ。やってました、トレーニング。はい、お願いします。内側の足を上げたい。ちょっと、そうそうそう、で、2人して内側の足を上げたいって、こうか足が交差します。つかないように上げてください。そうそう、で、相手の足を持ちたい、支えてあげる。ちょっと、近なんかおかしい。あれ、ヤスさん、多分ね、右手後ろからこうやって支えてたら楽が、うんうん、じゃあ、小田さん、俺の後ろからしたで、鏡に近い方の手を相手の腰に当ててちょっとクロスする感じ。もうちょっと近くてポーンとか。そうそうそう。で、空いてる手でハート。かわいい、かわいい。前はまた右手下からこうに置きって感じ。左手上から入れる。それに合わせるように後ろから、上から右手、下から左手。そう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 、それで肘丸めていける角度を探ってほしい。ちょっと中腰になったら丸めていく。もちろん上にするか。ヤスさん、左足ここら辺に置いて、右足ちょっとね、半分かぶりましょうか。そうそうそう。で、心配する、右手上からを心配する。左手丸、お前大丈夫か。じゃあお腹痛いやつにしますか。お腹痛いです。はい。お腹痛いです。その。あ、違う違う。あなた、アレンジ始まって。変わってみましょうか、お腹痛い人。チェンジして。ヤスさんのお腹痛い人。横澤さん心配するっていうの。それ、ポーズするだけであるんですよ。体温まるね。いいね、いいね。これもいいと思う。はい。ドア、向こうに近い方の腕を。で、外側にバーって体寄せていくとカップにします。そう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 、いい感じ。カップ顔も体も避けて、そうそうそう、反対避け、そうそうそう、いけそうだったら足も入れるとより臨場感。あ、いいです。右手でグーでトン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 しながら、腰リズムトントントン、そうそう、両肘横に置いといて、ダバダバ戻ります。はい、ダバダバ戻ります。左から左、右、トン、トン、トン、そう、右やったらね、次左からいきます。左側、右側、右側、トン、トン、これ最初のワンセルです。
めちゃくちゃ多くない覚えるいや入ってるやつ全然もう最初の全部なくなったはい、じゃあ外向きに片膝立ててしゃがんでみてください。今のとこだけやってみます。全然聞いてくれないんだよ最初今回のテーマ闘牛なんですけど、闘牛、闘牛、牛の角のつもり。じゃあ、先方の方、じゃあ先方、あそこに戻りたい。先に闘牛、牛引き続き、はい、で後方闘牛士、闘牛士、はい、向かい合ってください。闘牛、牛は向かっていってください。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,25,26,27,28,29,30 何帰るとき牛になってんの牛、牛後ろ行かないそのまま2人でルンルン回ってください。ルンルン3、4、5離しまーす。離して片手だけ近いから丸く回りたい。そうそうそう、そのまま回るだけ。アイストップ。そろそろ、あれじゃないですか、もう本番いけるんじゃないですか。そうですね、ラブ、ドリーム、ハピネス表現しようかなと。横田さん、家汗かいてますよ。いやもう汗だくびしょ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 ですよ、ほんと。ズーの皆さんも見てると思うんで。ズーの皆さん、エグザイルじゃなくてズーの、頑張ります。あ、チューチュートレインのね。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。
踊れて嬉しかった俺も。そうです、完璧にいけたと思うんで。いや最後いい感じ、ギリギリで、ね、いや本当ラスト1だもんな俺。危なかったっすね。実はここで一つ残念なお知らせがありまして。うちのカメラの関係でですね、はい、最後のポーズの方、電池切れちゃったみたいで。出た、嘘。最後ちゃんとマジで戻ってた。最後途中までは入ってるんですか。途中までは入ってたそうです。よろけちゃった。最後のもう決めのところから消えちゃったみたいですね。なんかそこがやっぱなんていうの、俺らの芸人力のなさというかな。俺と切れてるっていう。本当に。なんだ。実際会場にどっか来たのやつ伝わって。会場にね。ひっそりやってたろ今。そっか。まあまあまあ、はい、まあでもね、頑張りはね。見ていただきたい。いや、すごい皆さんの頑張り、社員2名が感じ取りましたので。はい、でも映像には残ってないんで。やっぱ大事なのは映像ないですから。